の一撃に覚悟。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。かの者の傷を癒したまえ。かの者を守る盾となれ。俺が光る。これからも俺に関わ。エルウィン。エルヴィン。しかしここ、あなた自身をそうだよ、エルウィン。前にそうだな。急ぎましょう。みんな、もうベルゼリアは目の前だ。油断するなよ。この結果に満足せず、頑張ります。魔剣アルハザードの解放を阻止するため、エルウィンたちは闇の神殿へとたどり着いた。この技、この力が見せかけでないことを示してやろう。
ダークロットも、お前も私はより強い。したたかな男。待ちなさい。それ、さす、アルハザードを解放す。私は気まぐれな性格でね。それに強大な力というのも悪く。ここが闇の神殿。祭壇を見てください。嫌なと。おそらく光のみ、闇の剣、それを解くには、じゃあ、儀式。おそらく、おうおう、そうだな。アルハザードの封印。灼熱の炎で全てを飲み込め。